ロハシロハ近郊の風力発電所所女エルシスネロハモンサンセバスチャン広場の独立記念碑シエーカーと競技場ロハは、エクアドル南部のロハ県の県と、正式名称は、シュダー,ーデラインマクラーダコンセプシオオンデロハ。2010年の人口は17万280人で、国内9位。音楽と文化の首都として知られる。1548年。 スペイン帝国のアロンソでメルカディージョリック軍元水が建設し、彼の故郷であるローハ市にちなんで名付けた。アマゾンボンチのエルドラード探索の拠点だった。1820年11月18日、大コロンビアの一部としてスペインから独立した。統一運動の中でシモンボリバルが訪れた。1890年代、水力発電によって国内で 初めて電気が通った。クヒバンバ氷河の終点に位置する。湿ったアマゾン盆地とペルーのセチュラの間に位置し、パラモやクモギリ林、ジャングルが広がる。ポドカルプス国立公園のカヤヌマモンは、ロハから数分である。サモラ川とマラカトス川が流れる。シティポピュレーションランビ、2017年3月28日、ロハクライメートガイド。 2011年11月3日閲覧。クライマトロジカルインフォメーションフォローハ、エクアドル。2011年11月3日閲覧。ありがとうございます。